はい、こんばんは。よろしくお願いします。一番今日はですね、この歴史をたどる中で面白いところ、これを駆け足で見ていきたいと思います。合わせて冊子ですね、この中国の歩みの方は、前回の続きですから、8ページから、になりますので、合わせて、目を追っていただければと思います。で、今日はですね、時代的には中世、近世ということで、鎌倉時代から江戸時代の終わりまで、これを一気に中国の歴史駆け抜けていきたいと思います。で、実はこの時代ですね、この中央区が、あるいは神戸市が、しかもその神戸市の中の中央区が、日本の歴史の中で非常に大きくクローズアップされた時代だということで、ちょっと最初にその話をまとめてしておきたいと思います。実はですね、日本の歴史、時代を変えてきた、日本の歴史を変えた事件、合戦がですね、実はこの神戸市の中央区、神戸市中央区を舞台にして3度繰り広げられています。それがこの中世から近世にかけて、でしかもこれはおそらく、高等学校の日本史を勉強した時に習った事象ではないかと思うんですよね。でそれが神戸市、あるいは神戸市の中央区と言ってもいいかもしれません。ここを舞台に歴史が変わっていってるというところをまず最初にお話します。でそれが、一番レジュメの1ページですけれども、中世鎌倉時代、もうちょっと前から言いました、平安時代から鎌倉時代に移り変わる過渡期、大きな時代の流れでいきますと、古代から中世、貴族の政治から武士の政治へと切り替わる時代、この時代に神戸市、あるいは神戸市の中央区が舞台になって大きな合戦が起こり、歴史が変わっている。それがですね、この1ページのちょうど丸の2番にあります源平の争乱、一ノ谷の戦い、生田の森の戦いというところです。ご承知のように平家物語の中に出てきます源平の合戦、有名なのでは一ノ谷の合戦、日踊り小屋の、逆落とし、あるいは須磨のですね、合戦ということで、クローズアップされてますが、源氏の源の、義経、そして、平家の軍勢が、争った、そして雌雄を決した戦いが、俗に一ノ谷の合戦ですが、その一ノ谷の合戦の、中央部分の、いわゆる一ノ谷というのは須磨の方ですから、絡めてと言いまして、裏側の方の入り口の合戦ですので、大手、正面の合戦は実はこの中央区の生田の森の戦いなんです。今の生田神社のあたり、生田の森と言いました。ここを、合戦の舞台に、源平が雌雄を決した。まさにこの神戸市中央区が舞台になって、一ノ谷の合戦、生田の森の戦いが繰り広げられたということで、ここで、平家が負けます。で、残念ながらですね、一番最後に負けたところが歴史に残っちゃうんですけども、平家はこの後、四国の屋島に逃れ、最後は、関門海峡の壇ノ浦で海の無屈と消えていきます。なので日本史の教科書では壇ノ浦の戦いで平家が負けて平家が滅亡するという形になるんですが、実はその、一番最初この神戸の、一ノ谷、中央区の生田の森で平家が負けたことによって、あとはもう流れ式に屋島壇ノ浦が惰性なんですね。もうここで負けた、もともと神戸の、福原京というですね、平家の拠点があった、本拠だった、ここで平家が負けたということが実は平家の滅亡につながるということで、神戸で、神戸中央区で平家が負ける、これによって日本の歴史が平安時代から平氏政権を経て鎌倉時代に変わる、つまり古代から中世、政治の担い手が、貴族から武家に変わる、こういう時代のちょうど過渡期に神戸中央区で合戦が繰り広げて歴史が変わると、これが一つ目です。まさに時代を変えた戦いが中央区で繰り広げられたということですね。で、二つ目が、ちょっとこのレジュメ先行っていただきまして、レジュメの3ページですね、これは同じ鎌倉、中世でも鎌倉時代から室町時代に変わる過渡期、南北朝の動乱期ですね、ちょうど太平記の時代です。この時代に港川の合戦、港川の戦い、今の港川神社の戦いです。ここでですね、足利尊氏、と楠木正成、新田義貞、の連合軍が戦って、足利軍が勝ったと。
そして楠木正成が戦勝したことによって、時の天皇、後醍醐天皇が吉野に逃れ、そして、足利尊氏が後に室町幕府を開くという形になって、これで鎌倉幕府から室町幕府に時代が変わる。その過渡期に神戸中央区で港川の合戦が、繰り広げられて時代が変わったということがあります。で、その3つ目の戦いがですね、これちょっとこの、一ノ谷生田の森、あるいはこの港川ほど有名ではないんですが、4ページになります。4ページのですね、ちょうど、丸一番、織田信長豊臣秀吉、植宝政権の時代の、始まり、織田信長の政権の始まりの頃なんですけれども、この中央区、今の浜花熊です。ここに花熊城という城があったんですが、この花熊城を舞台に花熊合戦、花熊城の戦い、という合戦がですね、1578年から1580年にかけて、繰り広げられているということになります。この花熊城の戦いでですね、この花熊城の戦い、花熊城を守ってたのはもともと織田信長の家来であった荒木村重。荒木村重は、本拠は伊丹にあります。伊丹城、有岡城と言いますが、この姫路のですね、黒田官兵衛が幽閉された、場所なんですけども、この伊丹が本拠、この荒木村重が、持ってた出城が花熊城なんですが、ここをですね、守ってた荒木で、この荒木村重が、ひょんなことから織田信長に反旗を翻します。でそれで織田信長に撃たれるということなんですが、織田信長がこの荒木を撃つために、家来の池田信輝輝政親子、池田輝政は後に姫路城を、築城した有名な大名ですね、この池田親子に命じてこの荒木を撃たせた、ということで、この荒木村重の実はバックには毛利がいました。毛利も、後ろにいたということもあるんですけども、結局この荒木村重を信長が、池田に命じて撃たせたということで、これによって信長が最後、信長に、最後まで反旗を歯向かっていた毛利を最後叩きに行く、この毛利を叩きに行くきっかけを作ったのがこの花熊合戦、花熊城の戦いだということで、時代的には戦国時代を抜けて織田信長の政権が生まれ、そのきっかけを作ったのが花熊合戦、花熊城の戦いだ。いわゆる、つまり時代の流れで言いますと、中世から近世へ、室町の終わり、戦国から織田信長、近世の時代に変わる、こういう時代の過渡期に中央区で、合戦が起こって時代が、歴史が変わっていったという、このように中央区ではこの古代、中世から近世にかけて3つの大きな戦いがあって、それによってその時代が変わっていって歴史が変わる、つまり日本の歴史を変えた町、これが神戸市の中央区なんですね。で、ただ、残念なことに、この、生田の森の戦いも港川の戦いも花熊城の戦いも、残念ながら神戸で守った方が全部負けてるんですね。この中央区で守った方が負けて歴史が変わっちゃってる。ちょっとこれ逆に、守った方が勝ってからってのはかっこいいんですけども、残念ながら中央区で守った方が全部負けて歴史が新しくなっていったという、まあそういう流れがこの、中央区の、中世から近世にかけてあるということをちょっとまず最初に、お話をしておきます。神戸、そして中央区の、中央区というのは日本の歴史を変えた町だ。3度の大きな戦いがあって、その時代時代を変えていったのが神戸市、そしてその中央にある中央区だということを、ちょっと理解しておいてほしいなと思います。それをちょっとですね、最初にお話しして、ちょっと詳しめに、この時代を打っていきたいと思いますが、元の1ページに戻っていただいて、その最初の、歴史を変えていったですね、この時代を変えたこの源平の争乱、それにつながるのが、最初の、平氏政権ということで、まあ、平安時代貴族の世の中から次の鎌倉時代に変わる過渡期の、過渡期を担ったのがこの平清盛を中心とする平氏政権です。で、清盛はですね、もともと平家源氏というのは、天皇家の一族なんですけれども、末裔なんですけれども、最終的には、武力を持って、武士という存在で、天皇家に近づいていった、政権に近づいていった、というのがこの平家あるいは源氏という名門の家柄だということになります。
で、まあこの平氏政権ですけど、そこに書いてますように公弁の乱、平氏の乱といって、朝廷の内紛、そしてその朝廷を支えていた藤原氏、こういった貴族の頂点に立つ人が内紛を起こして、自分たちで解決できなくなったので、その解決に当たったのがこの平家とか源氏の武士だったと。でそしてそこを切り抜けていったのが平清盛で、最終的にこの平清盛が、政権を取る。これが平氏政権なんですけれども、清盛は、1167年に、当時としては貴族の頂点である11位太政大臣の位について、京都を本拠にして政権を取ります。でこの平氏政権というのは、まさにこの、平安時代、貴族を中心とした平安時代、そして次の頼朝が幕府を開く鎌倉時代のちょうど過渡期、平安から鎌倉に移る過渡期のちょうど政権で、まあ、よくこれは二重性格の政権だと言います、つまり古代的な貴族的な、色合いもありまして、次の、中世的な武家的な政権の色合いもあるということで、まあ、まさに二重性格の政権を持っているというのが、よく言われるところなんですが、まあ、例えば古代的貴族的な性格では実は藤原氏と同じことだったんですね。つまり、自分の、清盛の娘を天皇家に嫁がせて、そして、天皇との間に生まれた子供を次の天皇にする、これは藤原氏がやってきた手段です。でこれを、清盛も真似て、清盛の娘ですね、後の建礼門徳子ですけれども、当時の高倉天皇に嫁がせて生まれた子供安徳天皇を、天皇にするというこういう、天皇の、地位を利用して、権力を取っていったというまさに藤原氏と同じことをやっていきます。まあ、これ外戚関係というんですけれども、さらにところがですね、一方で次の鎌倉幕府、頼朝の政権につながるような、武家的なこともやった、そして、その一つがこの中国との貿易を始めたということで、これも日本史で習ったと思いますが、当時の中国は宋といいます、日宋貿易の拠点、これを神戸に置いた今の、兵庫区の和田岬、当時は大和田の泊まりと言いましたが、ここをですね、国際港の、中国との対中国との貿易、国際港の拠点にして中国貿易を始めた、この日宋貿易を、清盛が始めたということは日本史で習うと思うんですが、それが神戸だというのはそこまでなかなか教えてくれるんですね。ただ大和田の泊まり、今の和田岬だということは日本史の教科書に出てきます。ただこれが神戸だったということがつながらないんですよね。で、そういったその大和田の泊まりを拠点に清盛は、中国との貿易を始めていきます。これは隣の中国のことなんですけども、そして清盛はこの、兵庫区から、この中央区にかけての山麓部分ですね、今の兵庫区の平野から、中央区の大倉山のあたり、この一帯に大きな私有地、いわゆる荘園を持っていました。この荘園を福原の荘と言います。でここを拠点に、清盛がですね、全国制覇を図っていったということで、その福原の荘、の一部がこの中央区にかかっている。つまり、当時の中央区というのは、清盛の政権の所在地だったということが言えます。で、そこを拠点にして、後に清盛は、その福原の場所に都を移してくる。それが、2番目のところに書いてある、1180年の出来事ということで、1180年。この頃に清盛が政権を取ってからですね、この福原の荘を非常に気に入って、京都から何度もここに清盛が来ています。で最終的にはここを本拠地にしたいな、この福原の荘を本拠地にして政治を取りたいなということで、計画をしてたところ、この1180年、この平家に反発をする勢力が、反平氏勢力が、軒並みですね、抵抗してきた、その際というものが2180年の4月に、これは皇族の一人持人王というですね、時の後白河法皇の、王子になるんですが、この持人王が平家を討てというような命令を全国の武士に出します。でこれに抗するかのように、源頼政が、挙兵をしたということで、これがきっかけになって、これ京都にいたらやばいなということで、清盛は神戸、この福原の荘に移ってきます。
で、そして、もういよいよもう、京の領もここを都にするということで、1180年、治承4年の6月2日に、突如、都を福原に移すという、こういう、宣言をして、6月2日から、都が急遽、この福原に変わる。これが福原京遷都であります。その一部はこの福原の省を中心とした福原の京ですから、当然この中央区がこの福原の京の一部にかかっております。ということはこの中央区は当時日本の首都になった一部だということが言えます。大きいのと神戸が日本の首都になったということなんですね。で、日本の国内にたくさんの都市はありますけども、天皇が政権の所在を置いた、つまり首都になった町ってそれほどないんですよね。で、神戸はそのうちの一つだ、中央区はその、一つの部分だということが言えます。ただ残念ながらこの首都の期間はたった半年で終わります。今度京都の中でまた反平してるとか騒いできたので、すぐに京都に取って帰るということで、その途中の11月にはまた都を京都に移しています。わずか6ヶ月間ですけれども、都がこの神戸そして中央区の一部に移ってきたという期間がある。これが福原の京という遷都のことだということです。先言いましたように、清盛は半年でこの福原を、諦めてまた京都に都を戻してますが、志半ばにして、清盛は、その翌年1181年に亡くなります。で、そこからもう完全に平家がだんだんだんとですね、どんどんどんとですね、その権力が落ちてきて、1183年にはですね、平家は都落ちをして、これはですね、後白河法皇が、いわゆる源氏に対して兵器を打てというようなそういう圧力をかけてきて、源の、頼朝、そして、いとこの木曽義仲、源義仲、こういった人物が兵器を打つというべくして動いていくと、そういう中で、清盛を失った、残りの兵器たちは、都を追われて西に逃れると。そして一旦ですね、この1183年の、都落ちというところでですね、平家が都を京都から西の方に九州に逃れるんですが、その逃れる途中に、3年前まで栄華を誇っていたこの福原京に一旦、やってきて、そしてこの福原京の屋敷に全部火をかけて九州まで逃れたということが分かっております。で、そして九州から一旦九州に逃れて陣を立て直して、隙あらばまた京都に帰ろう、ということで、そういうふうにしているうちに、今度源氏のですね、木曽義仲、源の、都から兵器を追っ払った源の義仲が、今度、悪さを、京都で悪さをして、それで、それをやっつけろということで、いとこの頼朝に、後白河法皇はですね、追討を命じて、結局義仲が討たれるという、そういう源氏の内紛があったこと、それを平家が聞きつけて、今がチャンスということで九州から帰ってきます。で、そして、陣を置いたのがまた神戸の一の谷生田の森だということで、それが1184年2月7日の一の谷の戦いということになります。この戦いのですね、最初に申し上げましたこの、正面にあたるこれ大手の戦いといいますが、この正面大手の戦いがこの中央区生田の森の戦い、大手の砦の戦いということで、ここには平家の、大将の一人平の知盛、これはの清盛の息子です、四男にあたります。この知盛が、どちらかというといわゆる平家の本陣ですね、がここに置かれていて、それを迎えたのが、源頼朝の弟義経のお兄さんになります源範頼、この範頼、の軍勢が知盛と、戦ったということになります。有名な戦いは一の谷の合戦ですが、この生田の森でも、非常に大きな戦いが繰り広げられたということで、合戦自体はこの平家が、完全に負けて、さっき言いましたように屋島壇ノ浦ということで、滅亡していくということですが、この生田の森でも激しい戦いが戦われ、中でもですね、逸話がいくつかありまして、例えばこの生田神社の中に、梶原景末の海老名の夢というね、こういう夢が今でも言われてますけども、これはですね、梶原景末という源氏型の武将が、この海老名というのは、この侍武将、武士がですね、弓矢
を、弓の矢をですね入れる箱がありますが、この矢を入れる箱をエビラと言います。これを背中に、背負ってその中に矢を刺すんですけども、ちょうどこの2月梅のシーズンです。この生田の森の、この辺りに咲いてた梅の枝を1本、切ってですね、このエビラの中に矢と一緒に入れてた、これがエビラの梅ということで、死を覚悟して戦っている武士もですね、この風流といいますか、この梅を背中に背負ってこの当時の風流、風流なものをたしなんでいたという、そういう、逸話として語られます。またですね、この中国の関連ではこの河原太郎次郎兄弟、これまた、源氏方の、武士なんですけども、この河原太郎次郎というのはですね、一番槍、この一番槍を取ったあの平家に、平家の軍勢に、真っ先に飛び込んだという兄弟として知られてますが、この一番槍というのは、かっこいいんですけども真っ先に死ぬ役目なんですね。もう誰もいない一番最初に突っ込みますから、もう戦死覚悟、死ぬのを覚悟で行くというのがこの一番槍です。でそれを河原太郎次郎がやったということで、一番槍で手柄を立て、死んだんですけど手柄を立てたということで、後に、源の頼朝がその恩をねぎらって、そこで建てた、お寺がですね、あった。でそのお寺を受け継いだのが今の、貿易センタービルの近くにある小野八幡神社ですね、ではないかと言われています。またこの河原太郎次郎の、この、霊を慰めるために、建てられた河原霊社というのが今三宮神社の境内の中にあります。という、そういう史跡が、この平家、一ノ谷の中の生田の森の戦いの関連の史跡として残っているということであります。このように、この一ノ谷生田の森で、平家が負けて、先ほど言いましたように時代が、次の、鎌倉時代に変わっていくということです。で次の3番、その鎌倉時代になりますと、この源頼朝が征夷大将軍に任命され幕を開くんですけれども、この頃ですね、この中国では実は、有名な人物がこの中国を通っている。それが1207年の法然上人。この法然上人はですね、もともと比叡山の延暦寺で、修行をして、いわゆる平安仏教を、学ぶんですが、この平安仏教に平安仏教を批判する形で新しい宗派を開いていく、これが法然の浄土宗、南無阿弥陀仏というですね、念仏を唱えるということによって、悟りを開こうとした、こういう宗教、鎌倉仏教の一つなんですけれども、この浄土宗を広めていこうとしたのが法然なんですが、いかんせんこの平安仏教である天台宗とか真言宗に盾をついたものですから、もうけしからんということで迫害されていきます。で結局、1207年上限の法難という、要は念仏を、唱えたらダメだということを天台宗から言われてですね、そして、島流しになる。法然は、結局讃岐、の国に島流しになる。その途中にこの中央区を通ってるんですね。そして今の脇の浜にある、今でもあります阿弥陀寺という脇の浜の、鳩神戸の近くにあるお寺ですが、ここにもともとお寺はなかったんですけど、ここに庄屋さん、脇の浜の庄屋さん、富松右衛門という庄屋さんがいまして、そこの、お宅でしばらく厄介になる、通りをしましてですね、そして、その時に富松右衛門に対して、この浄土教の教えを説くんですね。でそれで富松右衛門は、悟りを開いて、後に法隆という、仏門に入って、法隆というお坊さんになります。でそして、その、法然の影響によって阿弥陀寺というお寺を建てたということになります。この阿弥陀寺にはですね、法然が、自ら植えた松が、この当時からあって、これを法然松というんですけれども、残念ながら枯れてしまって、今この阿弥陀寺には4代目の、松が植えられているということになります。このように法然というですね、これも日本史の教科書で習ったと思うんですけれども、有名な、お坊さんがこの中央区を通って、いますよということです。で、この鎌倉時代になりますと、先ほどの、福原正ではないんですけれども、中世のですね、荘園が、この中央区内にいくつか、点在しておりまして、先ほど出てきました平家の福原正というのが中央区の、というのは大倉山から兵庫区にかけて、福原正と大きな平家の荘園がありました。
そして、南の方には兵庫区の和田岬から宇治川にかけて、ですね、まあ、当時坂本村といいますか、その辺りにかけて和田の荘という荘園が、まあ、広がっていた。そして、後の吹合区に相当する部分に吹屋の荘という荘園が、あったということで、まあ、こういった3つの荘園がこの中央区内に当時点在してたというふうに言われています。そのうちの吹屋の荘の吹屋という名前の由来ですが、まあ、これもよくわからないんですけども、まあ、一説によりますと、この吹屋の、吹という字、もともとはこの、この辺り一帯は足、まあ、お隣に神戸市の芦屋市というのがありますが、芦屋あるいは芦屋の里とか芦原の里というふうにこの阪神館呼ばれていました。この芦屋の芦という字が吹という字によく似てます。いつの頃からか芦が吹に間違って書かれて、この辺りを芦屋ではなく吹屋と呼ぶようになった。まあ、それが中世の頃ではないかなということで、しかしながらこの吹屋、というのは、まあ、屋根が吹いて飛ばされるというような、そういう意味に縁起が悪い言葉だというふうに言われ、たことに なったので、結局後にですね、この吹屋が、今の、元の区名である吹合に変わった、というふうに言われています。まあ、この吹合という言葉自体は近世江戸時代以降にしか登場しない。だからまたこの中世ではこの吹屋の荘という吹屋という言葉しか出てこないというのが、分かっています。まあ、こういう鎌倉時代を経て、次の南北朝の動乱期、先ほど言いましたようにちょうど鎌倉時代から室町時代に時代が変わるときに、港川の戦い、これが繰り広げられて時代が変わったということで、まあ、もともとは後醍醐天皇がですね、鎌倉幕府を倒します。そしてこの鎌倉幕府を倒すときに、まあ、鎌倉幕府から逆に、まあ、とっちめられて一旦後醍醐天皇負けるんですが、で負けて沖ノ島に流されます。でその流される時に増鏡という歴史の中に、天皇が流される様子が書かれてまして、まあ、それがそこに、書いてあります。天皇は雀の松原布引きの滝などボランティアラルムの、もう幾多の里がたまる港川のようにつかせたまえるということで、これ後醍醐天皇が、鎌倉幕府と戦って負けて沖ノ島に流される道中を書いてるんですが、まあ、なんか流されると思えないような観光旅行してますよね。すずめの松原って東灘区魚崎にある当時の観光地名称です。で、これは布引きの滝見てるんですよね。でまずそのなんか島流しに会う人がこのことやっとできるような、そういう悠長な中、幾多の里、幾多の森も訪れで港川についてますよという、こういう表現が、まあ、こういう記述が松鏡という歴史書の中に出てきます。まあ、こういうような、ことを経ながら、まあ、後醍醐天皇は沖ノ島に流され、そこで全国の反鎌倉幕府の勢力に呼びかけをして、幕府を倒せということで、そこに降下したのが足利尊氏、新田義貞、楠木正成という武将なんですね。で結果、まあ、彼らが鎌倉幕府を倒すということで、後醍醐天皇の新しい政権、まあ、兼務中興兼務の新政ということで、後醍醐天皇の政権が、生まれると。はい、ということで、まあ、後醍醐天皇がですね、鎌倉幕府を打てということで、足利尊氏、新田義貞、楠木正成の武将たちがですね、それに呼応して、最終的には1333年、鎌倉幕府は滅亡するということになります。で滅亡後は後醍醐天皇は一時政権を取るんですが、ただこれもですね批判が多くて、一生懸命頑張って倒した武士たちにほとんど、褒美を与えずに何もせず逃げ回っていった貴族たちにたくさんの褒美を与えたということで、武士が不満を持って後醍醐天皇に今度はまた反旗を翻す、その反旗を翻す、のに担ぎ上げられたのが足利尊氏だったということで、後醍醐天皇に、まあ、今度は反旗を翻した足利尊氏と、そしてこの後醍醐天皇に最後まで従った楠木正成、新田義貞が、戦う、まあ、この最終決戦が港川の戦いだ
ということになります。でこの戦いで楠木正成は戦死をして、新田義貞は命からがら京都に逃れるということで、まあ、これで足利尊氏が、新しい政権を取る。で、負けた後醍醐天皇はここから吉野に、逃れて、ここで、京都と吉野、にですね、二人天皇がいる、いわゆる南北朝時代というのが出てくる、生まれるということになります。まあ、この南北朝時代は最終的には、北朝型の天皇に、天皇が受け継がれるということになるんですが、まあ、このようにして最終的には、まあ、室町時代に時代が移り変わっていく。まあ、の話は最初に申し上げましたように、この湊川の戦いというのは、鎌倉時代からちょうど室町時代の過渡期、に、まあ、あの歴史の時代が変わる時に行われた戦われた戦いだということになります。次 の、 あの室町時代になりますとですね、まあ、足利尊氏が政権を取る、足利が幕府を開いて政権を取るんですけれども、この室町時代の、まあ、武士、あのこれがあの守護大名、と呼んでおりますが、この室町幕府、足利に従っていった、かつて の、 あの、武将たちが、各国を治めていきます、その各国を築いていく、この、存在が守護大名というんですけれども、まあ、鎌倉幕府に比べて足利、室町幕府というのは政権の基盤が非常に弱かったんですね、その取り巻きの守護大名たちの方が力を持っていた、ということで、まあ、例えばあの山名とか細川、あるいは赤松なんかもそうですけれども、大きな守護大名たちが、まあ、あの隙あらばということで、室町幕府を狙ってたということになります。で、この頃、ちょうどこの頃と言いますか、この室町時代にですね、この中央区を含めて摂津の国の守護大名になってたのが細川氏であります。細川というのはですね、あの室町幕府の中足利の親戚筋ということで、三管領、あの管領というのは将軍を補佐するナンバー2の役職なんですけども、この管領を出す家柄3つありまして、三管領、細川、芝、畠山というですね、この3つの家柄の1つが細川家です。つまりあの、室町幕府の重鎮の1つなんですが、その細川氏がこの摂津の国、中央区を含めて摂津の国を支配していたということになります。ただこの細川氏はですね、この摂津の守護、国の守護だったんですが、室町幕府はですね、政権の基盤が弱くて、最終的には、有名な応仁の乱というのが1467年から起こって、これはあの将軍、の後継ぎ問題ですね、八代将軍義政の、後継者が決まらなかったということで内紛を起こして、そして、その将軍の後継ぎ問題をきっかけにして官吏の細川氏と、山梨、もう一つ大きな勢力の山梨から争った、日本全体を巻き込んだ合戦が南部、応仁の乱ということになります。でということで、この応仁の乱の、まあ主人公の一人といいますか、合戦の、戦った、一つの細川氏がこの、中央区を含めてこの辺り一帯を牛耳っていた、ということで、当然、合戦の被害はこの辺りも及んでいたということになります。まあ、まあ、それはともかくとして、この応仁の乱で、室町幕府の勢力が完全に、削ぎ落とされて、時代が戦国時代へと突入すると。この中央区一帯はですね、細川氏が敗れ、この細川氏の、嫌いであった三好長家、これが、細川氏に代わってこの摂津の国を牛耳りで、三好長家も最後は三好長家の家来の松永久秀に討たれて、この摂津の国は松永の配下に入ってくるということになります。でこの松永久秀、がですね、最終的に牛耳ったお城がこの中央区の山、新神戸のちょうど北側の方にあります滝山城というお城です。まあ、もともとは誰が作ったのかよく分からないんですけども、歴史の上では1556年に、松永久秀が主君の三好長家をこの城に迎えたという、まあ、こういう資料が突如として登場します。山の中の、非常に立派な山城だったと
ということが分かっておりますけれども、まあ、こういった、滝山城というものが、中央区の山城、当時の山城として、歴史の中に登場するということです。まあ、このように、戦国時代を経てですね、この戦国時代群雄割拠の中、戦国時代の末にはこの中央区、まあ、全国にですよね、中央区はじめ、全国日本全体に、村というものが出てきます。まあ、これを豪村というんですけれども、この冊子のですね、11ページの右上、中央区の豪村という、図がありますが、まあ、この、真ん中に旧生田川が流れ、そして、この生田川、左右にですね、各村が、点在するということで、この、レジュメの4ページですね、三陸区には中尾村、滝寺村、雲地村、北野村、城ヶ口村、中宮村というのが、これは東から西に、まあ、村の名前を書いています。ちょっと地図の並びとは逆になっていますが、そして中間部には筒井村、中村、生田村、生田宮村、花熊村、宇治野村、坂本村、そして浜辺には牧野浜、神戸、二ツ谷、八州路、というような村が、点在して、まあ、これが今の中央区を後に構成していく村になっていくということです。まあ、この当時、この生田村というのはもう生田川の、東側にあるんです。当時の旧北側の北が東側にあるんですが、前回お話ししました古代の時に、生田の里、摂津の国、八田部郡、摂津の国、宇原郡、八田部ですね、というような形の八田部郡の生田の里、宇原郡、あるいは八田部郡に関しての生田の里というのがですね、説明をしましたけれども、その、生田の、里というのは古代ではですね、すみません、八田部郡の生田の里ということで、この冊子の6ページに立老聖家の中央区という図がありますが、ここでは生田の里は生田川の西側にあります。そして、八田部郡の中に入っている。でところがこの生田の名前を持つ村がですね、この中世、この中世から近世のこの戦国時代の終わりにはですね、生田川の東側に移っている。ということで、これちょっと前回申し上げましたけども、これおそらく生田川の川の流れが、生田村自体、生田の、場所自体は変わってないんですけども、川の流れが時代によって、どう言ったんですか、西か東という形で、まだかつて中央区が吹合区、生田区と言ってた時代に、吹合区になぜ生田町があるのかというのが、その答えがこれなんですよね。もともとおそらくこの生田川の川の流れが古代、先ほどの律令制の頃には、生田村の、この生田の里の、東を川が、流れていたので、生田の里、生田の村は生田川の、西側にあった。で、八田部郡だったと。ところがこの、中世から、近世にかけるこの戦国の末ぐらいになると、生田川の、東側、右側に生田村がある。これは川の流れが、生田村の、東から西に変わっちゃったということで、村の存在自体は変わらないんですが、川の流れが変わったことによって、生田の区画がどっちに入るかというのが変わっちゃったよということで、それが一つの答えではないかなというのがあります。これがちょっと生田の、なんで吹合区に生田町というのがかつて吹合区があった時代に吹合なの生田なのかというところの答えではないかなと思いますが、それはさておき、この、戦国時代の終わりから江戸時代にかけてですけれども、この豪村村が全国にでき、今紹介しましたような11ページの図2にあるような豪村が中央区にも、誕生したということになります。そしてですね、この、戦国の終わり、ですね、から織田信長がですね、天下を統一するべくですね、力をつけてきた、ということで、1560年の桶狭間の戦いをきっかけにして、信長が一気に、この天下統一の道に近づいていった、ということですが、この信長に最後まで従わなかったのが、長州、中国地方の毛利という大名、守護大名、戦国大名
ったんですね。その毛利を叩くというきっかけを作ったのが先ほど、お話しましたけども、この荒木村重が牛耳っていたこの花熊城を舞台にする花熊合戦ということで、まあ、もともと荒木村重は伊丹に本拠を置いて信長の家来だったんですが、ちょっとですから、信長が当時嫌ってました比叡山延暦寺、あるいは、本能寺ですかね、あるいは、ごめんなさい、比叡山延暦寺の、石山本願寺ですね、石山本願寺ですね、まあ、この、石山本願寺と、まあ、つながっていたんじゃないかというのは、そういう疑いをかけられて、まあ、信長に一旦疑いをかけられたら、もうこれは、生きていけないというのは、当時の、まあ宿命でしたから、もうこれはもう一か八か勝負に出るしかないということで、荒木は信長に反旗を翻して戦いに、したというのが、これが花熊合戦だということになります。まあまあ、結果は当然のことながら荒木村重は打たれるといいますか負けてしまって、まあ、この戦いがきっかけとなり信長は毛利攻めに行くということでこの毛利最後叩く、その毛利を叩くきっかけを作ったつまり信長の天下統一これを行うきっかけになったのがこの花熊合戦すなわち、戦国時代を抜け出して新しい織田信長の政権を、作るその戦いがまさに花熊合戦だということになります。まあ残念ながら信長は最後本能寺の変で討たれて志半ばにして天下統一の道は途絶え、それを受け継いだのが豊臣秀吉だったということになりますが、まあ、秀吉もですね、そう長くは政権続かずに、晩年は、まあなんて言いますか、かなり強引なことをして、亡くなるということになります。まあ、その間、ですね、この中央区を含め、この阪神間ではですね、1596年にですね、慶長の大地震、まあ、これ阪神・淡路大震災に匹敵するような大きな地震が、この辺りを襲っています。当時の、秀吉の居城でありました伏見城の天守閣が大破する。でこの昆布の近辺では例えば当時は、大和田の隣和田岬を兵庫の津といってですね、国内の、港の拠点として使われましたが兵庫の津が、壊滅状態になって、まあ、この地震で、家屋が倒壊してそしてそこから火が出て火事になって、町全体が燃えるこれ阪神・淡路大震災では長田が同じような、結果を、まあ結果をたどっているということです。さらにはこの時に、須磨にありました厚森塚という大きな五輪塔が、この地震によって海の方に流されるというような記録が残ってますし須磨寺の本堂が、まあ、落ちてしまうと言いますか屋根が落ちてしまう、これ生田神社もですね阪神淡路大震災の時に、本殿が屋根が落ちたと、叩きつけられたということがありますが同じようなことが、400年ほど前の地震で起きている、だから神戸は何も安全じゃないんですよね。神戸は地震が起こらないという、まあ、なんて言いますか、まあ、誤った神話がずっと語り継がれてきて阪神・淡路大震災を迎えたのかなという気がしますけれども、まあ、この歴史は正直時期なもので400年前に阪神・淡路大震災と同じような地震がこの近畿地方を襲って、神戸あるいは中央区もですね、大きな被害を受けてますよということが歴史の事実として残っているということです。まあ、それが豊臣秀吉の末期の頃なんですけども、まあ、豊臣政権の後は、ご承知の通り、関ヶ原の戦いで勝った徳川家康が、徳川幕府を開いて江戸時代の、新たな、武士の政権を作っていくということになります。レジュメ5ページになりますけれども1603年に家康が征夷大将軍に任じられ、そして1614年15年の大阪の陣で、秀吉の忘れ形見秀頼を討つということで、完全に徳川氏の政権に変わっていくと、そしてこの徳川氏の政権、まあ、幕藩体制といいますがその下で、この中央区はどのような支配体系になったのかといいますとこの中央区はですね、中央区含めて神戸というのは実は城下町ではありません。その城下町、お城があって、そのお城の中心となる町ではなかったんですね。じゃあこの中央区、神戸というのは一体、どこが牛耳ってたんですかというと、これは尼崎藩の、藩領の一つだったと。
ということで、まあ、尼崎駅、阪神尼崎駅の南側に、まあ、尼崎城というのが、新しく、再建され、作られてますけども、まあ、この尼崎駅周辺にあったお城、尼崎城、この尼崎城の藩主がですね、この中央区を、まあ、支配していた。この阪神間、だいたい神戸の六甲山の南が、須磨までの区域ですけども、だいたい尼崎藩の藩領だったということになります。ですから、この中央区も大部分は尼崎藩の藩領だったということなんです。戸田、大山、松平といった、譜代大名が、この藩を、支配していた。中でもですね、この青山さんという大名ですね、青山家の2代目、青山幸俊と書いて、義俊と言いますが、この青山義俊という大名が非常に立派な大名で、前世を引いたというふうに言われています。ちょうど中央図書館の南側に安養寺というお寺があるんですが、この安養寺がこの青山家の菩提寺であって、この青山公のお墓が今でも、大きな立派なお墓が残されています。そのお墓の横に、軽量碑といいまして、立派な殿さんですよということを書いた碑が今でも残されています。また、この江戸時代の初め、五代将軍綱吉の頃ですが、この湊川神社の前身になりました楠木正成の墓碑が建てられています。1692年、元禄年間にですね、楠木正成の墓碑が建っているということですが、実はですね、この湊川の戦いで、亡くなった自陣したといいますか、戦死した楠木正成、これはですね、この江戸時代が続いておりますが、この、室町江戸時代に至るまではどちらかというと悪者だったんですね、逆賊だったんですね。つまり足利尊氏が担ぎ上げた北条の天皇、が、正統だということですね。でこの楠木正成が従った五代醐天皇、南朝の、天皇ですから、こちらは、正統の方じゃないということの評価があって、ずっとこの楠木正成の評価が低かった。でそして、この青山義俊がですね、藩主になった頃、そのことを知るんですね。でこの藩地藩領領内に楠木正成の、塚があると、いうことが分かって、当時はですね、評価が全く逆で残念さんというふうに言われてたということで、いわゆる負けの象徴ですよね。ということでちっちゃな堀戸があったぐらいだったと。いうことでそれをですね、管理していた、というのが、ごめんなさい、五輪塔、これを青山義俊がとりあえずかわいそうだからということで、この五輪塔を建てて、それをですね、この安養寺のちょうど西側に、楠木寺、弘法寺というお寺があるんですが、そこの住職が管理をしていました。で、でそれにクローズアップ、その、正成の、五輪塔にクローズアップしたのがですね、実は水戸公の徳川光圀なんです。で、徳川光圀はですね、彼は大日本史という、大きな歴史書を、書きまして、これはそれまで、足利中心、足利北朝中心の、歴史の流れが間違っていると。南朝が正しい天皇だということを初めて日本の歴史書の中で記したんですね。これ南朝正統説なんですけれども。で、その、南朝の天皇に準じて死んだ楠木正成を非常に評価したのが光圀なんです。で、ここで光圀の評価がガラッと変わっちゃうんですよね。で、光圀は、正成素晴らしいということで、その亡くなった場所に墓を作ろうということで、建てた墓が、この光圀の大南高墓碑、中心南氏の墓。という、今湊川神社の、正門の右手にある、森陰にあるお墓です。で元々は神社なかった。この墓を光圀が建てた。それを明治時代になって明治天皇が神社にしたのが今の湊川神社なんですね。ということでこの中心南氏の墓のこの、墓標ですけれども、この字は徳川光圀水戸黄門の直筆です。この字をですね、お供の助さんが、この港川まで持ってきて、石工に掘らせてくるということで、水戸黄門万有記の中では光圀が実際に来て建てたってなってますけども、水戸光圀は万有してません、彼は一切全国行ってませんから、水戸黄門万有記は、フィクションです。で、その代わりに、助さん、格さんがですね、全国を回って歴史の、資料を集めていると
で、助さん、格さんというのは、水戸黄門では剣豪ですよね。剣の使い手なんですけれども、実際には歴史学者です。だから剣は使いません。ということで、まあ、一説にはこの助さん、格さんが歴史資料を、集めて全国を回っている、それを光圀が回っているというふうに、フィクションとして作ったのが、水戸黄門漫遊記だろうというふうに、言われていますが、まあ、実際のところ光圀はこの神戸にも来てませんが、助さんはこの湊川に来てます。そして、建てた、まあ、墓場がこの中心南市の墓ということになります。ということで、まあ、それが、まあ、この元禄の頃にできているということなんですが、まあ、この江戸時代ですね、ちょうど、江戸時代の半ば以降ですけれども、この中央区を含めて尼崎藩の藩領、まあ、大体この神戸市内の東灘、灘、中央、兵庫、長田、須磨といったこの六甲の南側の非常に、まあいい場所を尼崎藩の藩領として押さえていました。で、まあ、江戸の中期以降幕府の財政が傾いてきますから、幕府はですね、裕福な藩の藩領を全部幕府の直轄に変えようとします。でそのやり玉になったのが尼崎藩のこの、六甲山の南側の土地なんですね。突如として、江戸幕府は1769年、明和6年に明智令といって、江戸幕府の直轄地に切り替えるという法令を出して、尼崎藩の主要な、村を全部、天領に召し上げていきます。でこの中央区、中央区内の、まあ、尼崎藩の藩領、これもですね、ほぼ、全てが尼崎藩から幕府の天領に切り替わるという形になります。ちょっとレジュメの5ページのところ、それから、その辺の支配関係は14ページにですね、表の2というところで支配関係の変遷、ちょっと小さい字ですが書いてあります。まあ、ほぼ全て尼崎藩の藩領だったこの、村がですね、最終的には中村、坂本村、生田宮村の3村だけが尼崎藩の藩領として残り、あとはですね、ほぼ幕府の天領直轄領に移って、大阪の谷町第三官所の支配下に移るという形になります。まあ、これが1769年の明和6年の明智令ということになります。なんでこの辺りをですね、特に中央区も含めてこの辺り尼崎藩から幕府が召し上げたのか、それは次の丸3番にあります産業の発展、これが大きいからです。この中央区をはじめこの阪神間、特に六甲山の南側の村というのはものすごく経済力が豊かだったんですね。一つは、そこにあります新田開発をして、どんどん新しい田んぼができて、収穫が、増えていきます。中央区内にもですね、高浜新田、小野浜新田という大きな新しい新田が出来上がって、ここからたくさん米が取れるようになります。そしてですね、その米を、まあ、経済力に変えていくということなんですが、ただここでたくさん取れた米というのは逆に江戸時代の、経済の中では米ができすぎると困るんですね。なぜかと言いますと、江戸時代の、経済の中心は米で、全て武士の給料は米で渡されていました。その米をお金に変えていきます。というのは米がたくさん取れすぎると米の価値が下がりますから、武士の給料が下がるんですよね。1円からもらう米の量は変わりませんから、この米をお金に変えて、現金化するというわけですから、米の価値が値段が下がっちゃうと、武士の給料が減っちゃうと。で、幕府それ困るんですね。で、そこで米がダブついてくると、どんどん米使えというような政策を立てるんですが、そうそう米使うことってないですよね。じゃあどうするんだということで、結局幕府はそれで米をどんどん使わせるために酒造りを奨励してきます。でそれがこの中国に一部かかってるんですけれども、灘の酒の発展につながっていくということで、この灘地方、まあ、今の西宮、東灘、灘、そしてこの中央区のちょうど灘区にちょうど境目、位置するですね、脇野浜の一部あたり、この辺りが下灘と言われまして、灘5号、後の灘5号、灘のですね、当時、江戸時代灘3号と言いましたけれども、まあ、灘のちょうど一番西の端に当たる部分になって、まあ、そこでも酒造りは行われてた。
まあ、当時大石号の一番端っこぐらいに当たるんですね、になりますけども、まあ、ということで米作りを奨励していって、まあ、米の消費を、まあ、あのさせたという、まあ、それが灘の酒の発展につながっていく、そしてできた酒を今度は船に乗せて全国各地に運んでいく、で米だけじゃあの酒だけじゃないし、さまざまな物資をですね、全国に各地に、まあ、運んでいく、この船を扱う、海運業ですね、まあ、当時は総運業と言いましたけど海鮮問屋、これがこの中央区内にもたくさんあって、この海上交通の担い手になっていた、まあ、あのお隣の和田岬兵庫の津というのが江戸時代の、国内の一番重要な港として発展しましたから、この兵庫の津に近いこの中央区の浜側にも、この、海鮮、を、担うですね、総運業があったということで、まあ、あのレジュメにもありますように当時の二つ茶屋村、神戸村という海岸沿いの村には、まあ、海鮮問屋がいくつもあったということが分かっております。でさらには、この産業の中で忘れてならないのは生田川の流域にたくさんの水車小屋が江戸時代建てられたということです。これは実はこの辺りで一番多いのは住吉川です。住吉川の流域に一番たくさん水車小屋が作られたんですけど、この水車小屋で何をしたのか、あの水車というのは結構あのイメージ的にはあの綺麗な建物なんです。田舎にある車が水を、水で車が回ってる絵になる風景なんですけども、これは実は産業の非常に大きな、まあ、担い手だったということで、意外とこの子供たち水車が 何なのか分かってないんですね。でも水車というのはあの 水でこの車を回して、これを動力に変えます。でこの水車小屋の中にですね、石臼を置いて、この、 あの車の真ん中にシャフトがあるんですね、あの棒があって、その棒を回すことによって杵をつくんですよね。で石臼を置いてその杵をペッタペッタついていく。でこれを水力でやっている、これが水車なんです。でこの杵の中に、当初はですね、菜種油、江戸時代の初めは菜種油とかごまとか菜種を置いて油を作ってました。菜種油、ごま油、そういう形で水車が使われ、さらには小麦をひいて小麦粉を作る、さらには、この米作り、余ってきた酒作りだということで、酒の酒米の精米をする、こういう用途で、水車小屋が、たくさんできてきたということで、この生田川の流域にも数多くの水車小屋が江戸時代、ですね、通じて建てられたということで、これはですね、明治大正の地図を見てますと、まだ水車小屋の記号が川沿いにたくさん出てきます。で結構南の方までこの浜沿いのところまで水車が作ってたんですね。この山のところからちょっとあの布引の滝の南ぐらいからずっとこの、旧生田川ですから、この、 あのフラワーロードまでですね。ということはこの中央区役所、この周辺にも水車がいくつもありました。これ地図見たら残ってます。ということで特にあの裏垣道といいまして、生田川 あのフラワーロードの一本東側の道、裏垣道というんですが、ここに水路が一つ流れてまして、その水路沿いにたくさんの水車が並んでたという地図が残されています。これはあの明治から大正にかけての地図です。ということで、この水車小屋というものもですね、実は、大きな歴史的な遺産、ではないかということで、あの昔からこの東区長には、震災前から水車が復元しませんかということで結局できなかったんですが、この中央部でそういうのを作っても面白いかなという気はしますけど、お金がないですけどね、このあの結構水車がっていうのはまさにエコですよね、水力、水の力で動力を生み出すという、まあ、こういうものですから、まさにこのエコの中の大きなその歴史の中で付き合われたエコの存在じゃないかなということ、その水車小屋が実はこの中国にもたくさんありました。生田川沿いにたくさんあったんですよということは、まあ、知っておいていただいたんじゃないかと思います。まあ、このようなあの産業がですね、たくさん発展してたということが先ほどの江戸幕府の天領に切り替える大きな原因だった。そして取られた尼崎藩は疲弊していくという形になります。
で、まあ、こういったあの産業は、同時にですね、道というものをですね発展させていきます。この、 あの産業、まあ、海上交通もそうなんですが、この産業と交通というのはこれは、まあ、これはもう、関連をしています。この産業が発展するというのはこの道が発展すると、この道を通じて、物が動いていくということですので、その道が、西国街道、江戸時代には西国街道と呼ばれ、この中央区を、東西に走っていたということで何やります。これは古代山陽道と呼ばれて、もともとは、京の都と九州の太宰府を結ぶ道だったんですけれども、江戸時代には西国街道と呼ばれて、たくさんの、人がこの道を通りました。まあ、あの、もともと江戸幕府は大名行列、参勤交代の大名行列を、通すために道を整備していた。で、実はこの、あの、古代の山陽道というのは、京の都から、九州に向かう、まあ、当時は国道1号線に相当する道だったんですが、都がですね、あの、まあ、都といいますか、この江戸時代にはですね、あの、政権の所在地が江戸に来ましたから、この江戸と京を結ぶ道が国道1号線、いわゆる東海道が国道1号線になっちゃって、この京都から九州に向かう道は格下げになったということになります。でも西国の大名たちがこの道を通って、江戸に向かったということで、この西国街道非常に賑わいを見せました。で、まあ、これちょっと読みますけど、この当時ですね、この今は東京に行くの、東京に行く鉄道が上り、新幹線は東京に行くのは上りと言いますよね。で、東京から博多に行くのが下りですよね。だから、東京から京都に行くのは下りですよね。京都から東京に行くのは上りですよね。でも、江戸時代は違うんです。江戸時代は、京都から江戸に行くのが下りなんです。江戸から京都に行くのが上りです。で、同じように、京都から九州に行くのは下りです。で、京都に向かうのは全部上りなんです。で、ということで、まあ、ちょっとこれなんですけども、この灘の酒、この、まあ、この辺りで神戸で作られた、この、東神戸で作られた灘の酒というのは、江戸時代樽海船という専門のですね、専用の、酒樽を、積む、船に乗せられて、この兵庫あるいは、西宮から船に乗って、江戸に向かったんですけども、その、江戸に向かった灘の酒をはじめとして、江戸に集約された特産物を江戸に下ったということで、下り物と言います。江戸にいわゆるあの将軍の、まあ、元に集められた全国の特産品を江戸に、江戸は、下りますか、江戸には当時は下りますか、下り物と言われました。で、そこから転じて、だからその立派な、なんて言いますかね、重要な、大事な、まあ、商品を全部下り物と言うんですけども、その、まあ、だから灘の先は下り物なんですね。でもしょうもないものは、ね、江戸に行けません。そういうのどういうか、下らないということですね。これほんまですよ、下らないの、僕はそこから来てますからね。しょうもないものは江戸にすら下れないところで下らないということですね。それが語源です。だから灘の先は下ることができたんで、下りも下らなくないんですね、という、まあ、そういう語源、まあ、それですけどもちょっと余談ですが、まあ、この道にしてはですね、江戸に行くのはこの当時は下ると、言ってた、ということで、まあ、京都から九州へ下るこの道が、西国街道、そして、まあ、九州の方から、まあ、九州といいますか、中国地方から、京を経て江戸に行くと、まあ、そういう道が西国街道だったということで、京都から九州への、まあ、生津に格下げされましたが、この道が、西国街道で、まあ、ちょうどこの道はですね、京都から今の国道171号線を通るルートです。で、山崎、そして高槻、を経て、まあ、吹田を経て、吹田美濃を経てですね、そして伊丹から西宮に出てきます。で、ちょうど国道2号線のところで、171号線がぶち上がりますよね。で、ここが双葉筋と、言うんですけども、ちょうど考察場がそこに置かれたというので、双葉という、札場という名前がついてますが、まあ、それですけども、その171号線が2号線に交わって、道が西に向かっていきます。で、この道は芦屋の内出で、
2本に分かれて、ちょうど今の国道2号線をまっすぐ西に向かうルートと、内出から浜に行って今の43号線に沿って道ができてきます。でこの2号線を進む内陸部の道を本街道、そして浜川を通る道を浜街道と言います。でこの本街道と浜街道がこの中央区でまた一つに交わります。でこの辺りで言いますと、ちょうどこうです、この区役所の北側のこの東西のアジサイ通り商店街、これが本街道です。だからここを大名行列を取ってたんです。でそして浜街道はちょうど今の昔の祖号ですけど、神戸阪急の空中通路ありますよね。ちょうど本館と新館の間の東西の道、これが浜街道です。でここを、明治から大正昭和の初期にかけて小野中道商店街というですね、神戸を代表する商店街があったと。もう今はもう影も形もありませんけれども、この、ちょうど本館と新館の間の南が下の道東西が小野中道商店街のちょうど、西の終点ぐらいのところです。ここから生田川にかけてものすごい賑わった商店街がかつてあったんですね。という、そこが浜街道です。でその本街道と浜街道がちょうど生田神社の南北、生田筋でぶつかります。でここでガッチャンコして、そして西の方に向かって今の大丸と三宮神社の間の道、これが西国街道です。そして元町通りを抜けて神戸駅の方まで行くという、これが、西国街道だということで、ですからちょうどこの区役所の北側のアジサイ通り商店街、ここは大名行列がもう行き来してたんですね。で特に毛利の、長州藩毛利の殿さんがこの道通ってました。で、この毛利の殿さんはですね、お抱えの石を、ちゃんと、揃えてまして、その石がですね、この、大名行列が通るところの、絵図を描くんですよね。で殿さんがこの籠から見て暇つぶしにここどこを通ってるかなということを、これ3年がかりぐらいで、萩から江戸までの絵図をちゃんと作らせてます、道中の、というこれ皇帝記というですね、毛利の皇帝記というんですけれども、でその皇帝記見ますとちょっとこの辺りの様子よくわかるんですね。何があったのかということがたど、れます。というようにこの街道がちょうどこの中央区を、東西に、2つの街道が走って、この中央区で2つが1つに合わさっているというのが、この道だということです。主に本街道大名行列で、浜街道というのは、当時は浜沿いにあった村を結ぶ庶民の道路として使われた。でなんでこういう2つの道を作ったかというと、大名行列をこの庶民が使う道通すとややこしいですね。下にということで、すぐどけないと、避けないといけませんから、だから大名行列は人がいない、内陸部通ってねということで、あえて本街道をそちらに通したということになります。ということで、そういう街道沿いに旅人の目印に使うために4キロ、1里4キロごとに1里塚というものが置かれました。で記録ではこの中央区内脇の浜に1里塚が置かれたということで、脇の浜の一律化、これは先ほど見ました毛利の皇帝記の中に一律化、脇の浜の一律化がここにあったということが分かります。大体それといろんな摂津名所図とかいろんな当時の江戸時代の資料を、見ますと大体一律化の場所が特定されます、できるんですね。というその、脇の浜に一律化があって、だいたいその東は御影に一律化、だいたい4キロごとです。で脇の浜から4キロ先はちょうど港川 の, 渡ったあたりぐらいですね、ここに兵庫の港口というところですけど、ここに一律化があったということが分かっています。ということで、こういった陸上交通の要としてこの中央区東西ですね、西国街道、本街道と浜街道を走り、人がたくさん往来し、また物資がこの道を、通ってですね、行き来したということです。先ほど江戸時代と言いますか、戦国の末から江戸時代に、作られた豪村の中に二つ茶屋村という村があります。ちょうど西国街道元町、本通りの中に、ちょうど真ん中あたりにある村なんですけども、この二つ茶屋村というのはですね、読んで字のごとく、戦国の末期にですね、神戸村の村人が、ちょうどこの街道沿いに2軒のお茶屋さんを出したということから二つ茶屋村という名前がついたんだというふうに言われています。
というように、まあ、この街道沿いにこういう、ね、名前のついた村もありますよということで、まあ、この道というのはやはり、一つ、まあ、歴史を語る上では外せない、大きな要素ではないかなということで、やっぱりその、この道ですね、今先ほど言いましたけども2号線に相当する分に本街道が、43号線に浜街道がいましたけど、これ逆にもともと本街道があった後に2号線作ったんですね。で浜街道になった後に43号線を通した。だからやっぱり便利なところに道つけるというそういう歴史なんですね。なんで全然関係ないところに道通してはい通れっていうのもこれは誰も通りませんということで、やっぱり道をつけるときにもやっぱり歴史を学んでいった、その結果として通るところに道作ってるということです。というのが、まあ、この道の歴史の一端かなというふうに思います。ということで一応今日のところは時間が参りましたので、これで終わらせていただきます。どうもありがとうございました。